なあお前ら、駐屯兵になりゃ好きなだけここに入れるぜ。そん時は憲兵として様子見に来てやっからよ。何しにここに来た。憲兵団に入って内地で暮らすためです。そうか、貴様は内地に行きたいのか。はい。お前は確か憲兵団に入って楽したいんだっけ。俺は正直者なんでね、心底怯えながらも勇敢気取ってやがるやつよりはよっぽど爽やかだと思うがな。ジャン・キルシュタイン、立体機動はトップクラスだが、抜き見すぎる性格が圧力を生みやすい。残撃者二人にかなわねえ。先に巨人を見つけるしかねえ。憲兵団に入るのは俺だ。俺の馬じゃねえか。どうどう、落ち着けよブッファルト。どっちだ。やっぱり兄かな。はバカか、俺はミカサに晩飯全部だ。残念なのはお前の言語力だ。あれで葉っぱかけたつもりで嫌だ。てめえのせいだぞエレン。おい、俺たちは仲間に一人で戦わせると学んだか。お前ら本当に腰抜けになっちまうぞ。恥ずかしがることはねえ。役しかしてねえのはお前だけじゃねえんだからよ。ごめんなさいじゃ。いいってことよ。分かってんだよ、戦わなきゃいけないことくらい。でも誰もがてめえみたいな死に急ぎのバカにはなれねえ。怒らずに聞いてほしいんだけど、ジャンは強い人ではないから、弱い人の気持ちがよく理解できる。それでいて現状を正しく認識することに長けているから、今何をすべきか明確にわかるだろう。今何をすべきか。おいお前ら、所属陛下は何にするか決めたか。俺は決めたぞ。俺は調査兵団になる。本当に調査兵団に。ああ。どうして突然、その怖くはないのですか。は、嫌に決まってんだろ。調査兵団なんて。君たちは死ねと言われたら死ねるのか。死にたくありません。失礼だなおめ。俺はただ誰のものとも知れねえ骨の燃えかすにがっかりされたくないだけだ。俺には今何をすべきかが分かるんだよ。ジャン、君の方が向いてる。川だ、川に移動するぞ。全員エレンに乗れ。ガスを接続しろ。首を跳ねてもまだ安心できないよ。ハンジさんらしくないですね。わからないものはわからないと蓋をして、この先どうやったら俺たちは巨人に勝てるんですか。ジャン、俺たちが敵を計り知れるようになるのはいつですか。ほら、具合どうだい。飯食えるか。ありがとね。あんたは本当に優しい子だよ。おいおい、お前らすっかり歴戦の猛者か。お前らと比べられちまえばな。まずい。これは兵団内で噂のワインか。
何でも上官たちしか飲めねえって話らしいけど。なんだと、俺たちも調査兵団じゃ上官だろ。ああ、俺たちだって美味しい思いしたっていいだろ。いよいよ神様になっちまったな。これじゃトロス毒を塞いだ奴のことなんか誰も覚えてねえよ。おい、俺はいまいち共感だけねえ。あんたを信じる。俺の巨人の継承者、私が引き継ぐ。お前じゃダメだろ。アッカーマン家が何なのかまだ分かってねえんだ。何よりヒーズルといろいろやってこってやつが巨人になってどうする？お前じゃダメな理由は多すぎんだよ。じゃあ他に誰が？俺だ。まず俺はエレンよりはるかに頭がいい。土地狂って死に急ぐようなこともなく、いついかなる状況でも優れた判断力を発揮できる稀有な存在。それが俺だ。お前のお下がりは気に入らねえが、実際俺以上の人材がいるか？じゃあこいつらロボフさんの立体起動装置で飛び乗ってきやがった。外に投げる。それでいいな。子供を空から投げ捨てればこの殺し合いが終わるのかよ。おい、もう十分だろ。ちゃん、奴は完全にクソ野郎になっちまったってことだ。一番大事だったはずの二人を意味もなく傷つけちまうほどもう我を失っちまった。奴が正気だとしたら何の意味もなくそんなことをするとは思えない。何かそこに奴の真意があるんじゃないのか。俺は訓練兵の時から奴は危険だと言ってきた。エレンはみんなを地獄に導くクソ野郎で、クソ野郎を俺は妬んだ。かっこよかったから。死ぬほどムカつくことだが、俺はまだ奴に死んでほしくねえ。おい、止まれ。ここは我々イエーガー派の支配下にある。勝手な真似は。聞くが訓練兵、俺たちがイエーガー様を助けに行くのも命がけで阻止するつもりか。行くぞ。もうあのまま耳を塞いで部屋にこもっていたかった。でもそれじゃあ骨の燃えかすが俺を許してくれねえんだよ。つまんねえ人生だった。